ようこそいらっしゃいませ。VTuber ニュースのマリアです。アシスタントのブッダだよ。スパモン様やで。2024年11月24日、ホロライブのうさだぺこらさんが、ルーレットチーム分けで、さくらみこさんと同じチームになったことに不満を持ち、ルーレットを引き直させたとして炎上。そのせいか、オフションマリンさんは、アーカイブのコメント欄を閉鎖する事態となっています。問題となった発言は、ルーレットによって、パワプロのチーム分けをしていた時のものです。アーカイブ16分から、すでに当選したゆずきちょこさんを消し忘れた状態で、ルーレットを回していたのですが。あ、チョコ先生消すの忘れた。もう一回引いたら消すわ。オッケー。はい、みこちです。え、これ、何？これ無効にするんじゃなくて決定？はい、じゃあ、とりあえずこれでいきますよ。え、何？今のはなしってこと？ふふふ、どっちでもいいけど。消してからの方がいいんじゃない？そして、ルーレットは無効となり引き直しすることとなりました。自分で、チョコは、次で消すってのに、オッケー言うてるのにな。チョコさんがまた当たったら引き直すって、ルールだと確率は変わらないから引き直す必要は全くないんだよね。うさだぺこらさんとさくらみこさんは、ホロライブに入る前からの仲良しだったと言われているのですが、なぜかある時期から共演しなくなり、不仲だとずっと言われ続けてきたわけなんですが、割と露骨な拒否が今回出てきたとして話題になっているわけですね。共演 NG やったら、最初からルーレットに細工して当たらんようにしとけばええのにな。二次三次のリオンさんとひなさん、白雪さんとすこやさんもそうだけど、女同士で喧嘩したら仲直り不可能なのかな。悲しいね。さくらみこさんが当選する確率は 33% もあったのだから、嫌なら、最初から、何らかの対策をしておくべきでしたね。さて、動画を終わります。ご視聴ありがとうございました。動画を見てくれてありがとうございます。チャンネル登録や評価ボタンを押していただけると嬉しいです。また、次の動画も見てくださいね。